はい、こんばんは。5月6日、ゴールデンウィークの最終日ということでね、放送を始めてまいりたいと思います。スピーチャー宗教研究家の小泉義人です。こんにちは。ということでね、今日ですね、井上老師のですね、メープルハウス版というすごいやつをですね、放送しようとしていたんですが、なんと私がデータディスクをですね、置いてきてしまってですね、ガーンチクショー。今日、さっきまで東京にいて、これは浜松行かなきゃいけないなっていうちょっと流れになりまして、また浜松に今実は来てるんですよ。で、来てるんだけど、それで放送しようと思ってデータディスク、SD カードにそのデータを入れてですね、持ってきたんですけど、それを違うとこ入れちゃって、家に置いてきてしまいました。すいません。申し訳ありません。ということで今日放送できないということで、ちょっとお詫び放送をしております。で、じゃあどうしようかということでね、じゃあ、軽く喋るしかないなということで、先日ですね、こちら、井上源老師、語録っていうのがありますが、ね、これすごくいい本なんですけど、こちらの、井上ね、自己住職が、鉄舟老師、で、まあ、引退されてるんですが、まだバリバリの、お父様が井上、鉄源老師ということでね、お二人のところでですね、摂心という、まあ、悟りへのですね、頑張るっていうか、それに向かっていく頑張るっていうやつがあったんですね。で、約、延べ人数だと34名くらいですかね、参加した形になってます。で、私はその5日間だったんですが、7月1日からあったんですが、2日から参加してですね、昨日まで実は浜松にいたんですね。で、帰ってきたんです。東京帰ったんです、僕。帰ったんだけど、帰りまして、で、ああ、そっか、まあ、いろいろあってすごく良かったんですけど、まあ、じゃあ、それでね、帰ったんですよ。で、帰って、で、今日の朝のね、イルカちゃんのね、番組やっててですね、あれ？と思っちゃって、あ、わかったと思ったんですよ。あ、わかったと思って、何を言ってたのかわかったっつって、わかっちゃったんですよ。それで、あ、これわかったんだったら、ちょっともう一回、その、ね、井上老師の、ね、お父様と、ご住職様両方にですね、ご挨拶しなきゃいけないなと。それで、浜松にちょっと来たということなんですね。ただ、ここまだ、着いたのは夜なので、ちょっと夜、で、放送もあるから、ホテルから放送しようと。それで SD カードを持ってきたんですけど、それを、多分玄関とかのとこに忘れちゃったんだと思うんですね。すいません。それでこういう状態になってるんですけどね。はい。まあ、ということで、明日私また井上、鉄源老師とですね、鉄舟老師のとこ行ってきますけれど、はい。ね。そしたら、朝のイルカちゃんがですね、いや、私たちもちょっと行くって話になって、ってなって、イルカちゃんも来るって、イルカちゃん、イルカ君も来るって言うんですよ。小田原千尋綾子さんがですね、来るって言ってて、付き合うって言うんですよ。あ、別に、まあ、来るって言うと構いませんよって言ってるんですけどね。まあ、ちょっとどういうことになるかはまた後日説明いたしますが、そうですね。まあ、そこで言われたことちょっとなんとなく分かったっていうことなので、ちゃんとご挨拶しようかなということで、私、また浜松に再度来ました。再チャレンジかもしれないんだけど。ね、本当は一日が泊まってていいよと、泊まってってもいいよとかって、鉄源老師に言われてたんですけど、いやー仕事かっつって、パーッと戻ってきたんですよね。東京に戻ったんですよ。そしたら、まあ、パッと、ね、その次は分かんなかったんだけど、その次の朝方ですね。まあ、それね、朝放送してたらですね、ピンと来てしまって、あー、そうか、こういうことだったのか、ということで、ね。行こうと思っております。はい。ということでね、まあ、それもまあね、含めてまたお話しするんですが、まあ、どういうことやってたかということで、ちょっと説明しましょう。せっかく今日、井上老師の話で来てらっしゃると思うんでね。で、本当にね、もう、いや、本当に放送できなくて申し訳ないんですけど、必ず放送します。すごくいい内容です、本当に。多分ね、これ、私が出て、本当今日申し訳ないんですけどね、ちょっと映像をちょっと言い抜いてきてしまって、ね、本当にこれはね、
日本仏教界に残るですね、それぐらいすごい映像ですよ。見どころとしてはですね、公案っていうのは、悟った人とか、お弟子さんとかに、その人の習熟度合いを見たりとかですね、悟ってかどうかで見るときに出す問題なんですけど、で、それのですね、その公案紙に載ってないやつを出してください。まあ、5200ぐらいあるらしいって言ってましたけど、その5200ぐらいある公案紙の中にも書いてない公案を出してくるんですね。で、それがね、なかなか、その時にいろいろあってですね、そこが出てくるんですけど、それすごく面白いんですね。はい。で、あと、ね、あとで大体分かったんですけど、まあ、そこらはね、井上、鉄拳老師が、メイプルハウスというところでですね、浜松市にあるメイプルハウスという喫茶店でですね、毎月2回行っている講話のところを1回取らせていただいたものなんですけどね。大体それ自体が7時間とか、6時間がすごい長かったんですけど、それを必要なところだけパッと取って、それで用意したものなんですけどね、余分なところを切ってですね、雑談とかも入ってますね。それを切って、で、悟りのところだけを残して、やったものなんですよ。本当にそれいい話なんですね。で、ちょっと前半部の方がちょっとノイズがすごく多くてですね、聞き取れないという話がちょっとあったと思うんですね。大変申し訳ございません。ちょっとコーヒーショップなものですから、どうしてもですね、音声がちょっと、悪いということもありまして聞き取れなかったんですが、後半部は実はもうコーヒーが出来上がっている時間帯で、あらかた出来ているので、そういう音がしないんですね。だから比較的もうよく聞こえてます。ですから、その点ではね、すごくいい音声状態にもなっておりますので、またぜひ見ていただくことをお勧めしたいなと思ってるんですけどね。はい。ということで、はい。ビリさん、何がお分かりになったんですか？ T さん。いや、それは後で分かると思います。はい。基本的にですね、その接心というものがですね、まあ、悟りについて、朝から晩まで悟るためにですね、システムができてるんですよ。で、そこでピンとね、気がつくと、それで悟れるようになってるシステムなんですね。で、これね、やっぱ日本教会はやっぱすごいと思いました。本当にやっぱ残ってるっていうかね、残ってるって私が、今まで経験してなかったからね、あれだったんですけど、そういうの残ってるんだと。で、また、井上老子のところにね、お邪魔するまではですね、日本の仏教界に本当に悟ってる人はいるのかと、それがちょっとわからなかったっていうかね、疑問に思ってたところもあるんですよ。で、実際にお邪魔いたしましたら、本当にすごい方々でですね、いたーと思って、いたわー、みたいな状態でですね、じゃあ私もこの接心、ぜひ受けてみようということで、受けたわけですね。で、いうことで、ね、ちょっと、トライした形ではあるんですけどね。はい。京子さん、こんばんは。T さん、痩せて、さらに若返りましたね。そうですね。そう。いや、なんていうかね。いや、つうか、ここやっぱ、このね、この5日間ぐらい、すごい、もう怒涛のごとくいろんなことありましてですね。はい。やっぱりね、ちょっとなかなか経験できないような状態だったんですよね。で、本当に講話とかいろいろね、井上老師、鉄拳老師、鉄老師がしてくれてたりとかですね、あと、まあ、サムっていうかね、例えば、まあ、庭掃除とかもしてるんですけどね、で、これは庭掃除するんですけど、まあ、落ち葉とかね、拾ったりとか、落ち葉をきれいにしたりするんですけど、で、そこでね、鉄舟老師がね、いや、手で拾ってくださいって、あんまり放棄を持たせなかったんですよ。で、後で聞いたら、なんで、放棄もパッパッパってやってたら早いじゃないですかって一瞬思ったんだけど、いや、これきれいにするためでやってんじゃないよって言って これは、皆さんが学ぶためにやってますと。あ、そうなんだと。だから、きれいにするだけ目的じゃないんですよ、目的に。まあ、結果としてきれいになっちゃうんですけど、そのね、お庭はきれいになっちゃうんですけど、手できちんと一枚一枚の葉っぱを拾いなさいと。
というところから入るんですよ。で、まあ、手でちゃんときちんと拾えたら、後でね、は、あの、その、ほうきもですね、ちゃんと使えるよっていう話なんですよね、実はね。そういうとこなんですけど、で、一枚一枚拾ってるとね、こう、雑念が湧くんですよ、いっぱい。なんでこんな拾ってんのかと思うとかね。で、あと、日頃のこと思い出したりとかですね、こうするわけですね。そこら辺がね、実は悟りのですね、キーワードになっているんですね、実は。いや、俺すごいと思った。やっぱ、ちゃんとできてるんですよ、そういうふうに。で、これ僕わかるまで、本当に、まあ、どういうふうにこれ全部繋がってるのかなって分からないとこもあったんですけど、分かったときに、あっと思って、全部繋がってるって分かったんですよ。葉っぱで拾うっていうこともね、毎日座禅をするんです。朝5時に起きてですね、まあ、座禅の話しなかったけど、これが座禅の話をしていきますけど、毎日5時ですよ。で、私、いつも夜の3時に寝てるから、寝たくてしょうがないっていう。ね、非常に不健全なですね、都会人的な生活をしておりまして、しかもテレビ、ほら、朝と晩やってるもんだから、間に昼寝もしてるってことですね。だからすぐ寝る時間非常に、まあ、いっぱい寝てるわけではないんですけど、朝、まあ、夜も寝てるし、朝も寝て、昼も寝てるっていう状態なんで、非常にね、大変だったんですよ。一日中座禅っていうのは。で、まあ、何回か、ね、睡魔に襲われまして、ね、あったんですけど、で、しかもね、井上老師がね、今回ですよね、スピーチャーテレビで見てくれてですね、来た人何人かいるんですよ、今回。参加した人いるんです、実は。その30人の中に。でね、言ってましたよ。井上老師、嘘つきとか言って。なぜかっていうと、ほら、今日さ、ずっとあったけど、パンパンってやるじゃないですか、全然パンパンって。あれ、いや、私はやりませんよって、あんまやりませんよって言ってたんですよ。いや、違う、今回ね、犬のうちね、気合入っちゃってっていう話があって、いや、3回やってましたよ。まあ、でも僕、ありがたかったんですけどね、眠たいから、あれやってもらうとね、パッと起きられるんですよ。パッと起きて、また戻れるんですよ、本当に。瞑想とかね、座禅に。でね、ああ、なるほどね。で、本当にあれ、すごく効きます。いいですよ、あれ。ある種、こう、なんていうのかな。なんていうのか、こう、まあ、ああやって座ってると、やっぱり、こう、ね、意識が途絶えるとですね、やっぱ眠たくなってしまうことがありうるんですよね。だから、まあ、そういう時にパンパンってやっていただくと、すぐまた戻れるんでね。いや、愛の無知だな、ということで、受けていたんですが、いや、本当にね、でもね、最初パチンって痛い感じはするんですけど、でもね、その後すぐ痛くなくなっちゃうんですよ。で、これ愛の無知だなと思ってね、受けておりましたけどね、私3回も打たれてしまいまして。はい。3回打ってくれてる機会があったんですよ。それ3回が3回全部私打たれました。まあ、しゃあないなということで、私もね、打とうとしたりとかしてます時もありましたからね。はい。でもすごく助かりましたね。ね。で、あと、女性でお困りの方にですね、瞑想なんですけどね。私、こう、食事からね、結構、精進料理で、こう、まあ、粗食ではない、粗食料理、ちゃんとね、栄養あると思うんですけど、少し少なめで食べて、だって運動してるわけじゃないからね、少なめで食べてるんですよ。だからね、私、てきめんにですね、食べ過ぎの私としては、てきめんに痩せましてですね、まあ、3キロ以上は絶対痩せてる感じが、3キロぐらいは痩せたかもしれないんですよ。ちょっと前ね、2週間前に乗った体重計から、近くの健康なわけで、スーパー銭湯行って、接心の途中でスーパー銭湯行ったんですよ、みんなとね。行って、測りに乗ったら、3キロ落ちてるわと思って、お、やったーと思ってね、痩せてたんですね。で、ちょっとほっそり実はしてるんですけど、それでね、だから、これ皆さんね、痩せ効果もありますんでね。そのために使ったらまずいんですけどね、まあ、悟りたいなという方はね、ぜひ、井上老師のところですね。今度は8月1日からありますんでね。参加していただければと思うんですけども。で、まあ、
最初ね、その座禅しててですね、無になる必要があるのかなと思って、もう勘違いしてたのね。で、スピーチャーがテレビ先生とかいるからさ、無になる方法って簡単になるのがあるかねとかって投げたりしてね、LINE とかでちょっと投げてみたりしたらさ、いやーとかっていろいろ来てたんだけど、そしたらね、堀さんがね、いや、こいつは違うよと、無になる、あそこに無になるって書いてないよっつって、そうですか、そうですかっつって、でね、で、こちらをちょっと出させていただいたらですね、あ、そんなこと書いてねえやと思って、コツみたいなの書いてあるんですよ、ここね。どこだっけな、これ。まあ、こう、なんか、なんかこれ、こう、なんて言いますかね。まあ、外があることをそのままこう受け入れてやっていきなさいっていう感じですかね。だからあんまり、だから雑念湧いてもいいんですよっていう話でね。ああ、そうなんだと思って。それをそのままですね、やってればいいよということでですね。あ、そうなんだと。そのままで、雑念出たら雑念出たらそのままやってればいいんだと思ってね。で、そういうのなんだ。無になる必要じゃないんだと思ってね。またそこもちょっと、あれと思ったんですね。私は座禅っていうものがですね、無になるためにやってるかと僕思ってたんです、ずっとね。そこで、あれと思って、ちょっと目から鱗だったんですけど、本当にね、この本はね、すっごくいい本ですよ、これ。これは井上義円、老子なんですけど、これ今鉄舟さん、今、ご住職の鉄舟老子が、お孫さんにあたって、お父さんが井上、鉄玄老子ですね、ご存命の。で、そのお父さん、おじいさんですよね、鉄舟老子からすると。おじいさんの書かれた本で、この親子3代ですね、曹洞宗のですね、この禅のお寺を守ってらっしゃるわけですね。で、ご存知の方もいらっしゃると思いますけど、実はこの義円老子というのは NHK の、宗教の時間かなっていうのが昔ありまして、そこで3回も出てる方なんですよ。ね、多分悟ってるところで出てやられたんだと思うんですけどね、最近そういうネタで、心の時代の後版だとするとですね、あ、じゃあ、その宗教の時間のね、後版は今、心の時代っていう名前のやつがあるんですけど、あんまりね、そういうの僕見たことなくて、悟ってる人が、まあ、たまにそれらしい人出てくる時あるんですけど、ね、だからピンとくるとこはなかったんですけど、で、これ、ね、その頃は3回出しちゃうっていうことがあるんだと思って、ちょっと NHK さんすごいなと思ったんですよね。実は横尾忠則さんがですね、その頃ですね、いっぱい通っておりましてですね、そこでちょっといろいろ勉強されていたということもありますし、実は井上義円老師と平山郁夫さんのお父様、平山郁夫さんって分かんないですよね、普通の人。絵が好きな人は分かるんですけど、シルクロードの絵とかですね、仏教伝来とかですね、そういう有名な本を、絵を描かれたとかですね、日本芸術大学の学長をやってた方です。そのお父さんとこの井上義円さんがまたすごく仲が良くて、親友だったんですね。そういうちょっと流れがありまして、まあ、ちょっと、天才系は天才を呼ぶみたいなところがあるかもしれないと思ったんですけど、そういうところがあるわけですね。で、まあそういうところでですね、そういうで、まあ、由緒あるというか、すごいいい仕事をされているお寺でですね、その摂津に臨んだということなんですね。で、まあこれちょっと、本当は今日ね、行って、それでお話聞いてからまず話したいなと思ったんで、ちょっとこれ以上はちょっと話さないようにするつもりなんですけど、また行ってこないとね、ちょっと正しいかどうかわからないのでね。で、まあ、私こうしました。コツとしてはですね、いろいろ分かったつもりだな。で、まあ、これが正しいか正しくないかちょっと置いといて、こうしました。で、そこでね、井上、鉄玄老師とか、こう言ってたんですよ。前にね、企業研修で来た人がいるんだと。
で、その子はね、なんか、これちゃんとその、ちゃんと接心終わって帰んないとね、会社入れてくんねえよ、みたいな感じでね。それ、会社命令で来たらしいんですよね、その人はね。で、それで接心を受けておりましてですね。で、ある時ね、もう、足とかがもう、まあ、ずっとこう、同じ形してますかね。ある時、もう痛いなんて、すごい、なんか痛い痛いってずっと言ったらしいんですけど、途中から、あ、痛いけど、痛いって感じなくなったと、言い出されたんですよ。でね、それで、で、その後、もうちょっと経ちましたらですね、どうやら、ここに書いてあること、すべてわかるようになりましたと、いうことを言われた人がいて、どうもその方、悟った人らしいんですけどね。で、ね、そういう方もいて、あと、まあ、この前の、井上老師のメイプルハウス版の1を見た方いらっしゃいますね。1見た方の中で、こういうこと言ってたことがありますね。ある他の宗教のお坊さんが、井上老師のところで訪ねてきて、うちの宗じゃ悟ってる人誰もいなかったと。だから、もう、お坊さんやめようかなと思ってると。それで、まあ、義円老師がですね、まあ、そんなこと言うなと。まあ、何でもいいから、まあ、試しでいいから、うち来てみなと。来てみなさいと。ということで、お手紙書いてですね。で、その人来られたんですね。で、それで、公案を出すわけですね。哲元老師がですね。あ、自己失礼しました。義円老師がですね。井上義円老師が公案を出されるんですが、その時に、その方はですね、答えに窮してしまったんですね。で、まあ、その人は、宗派の、まあ、仏教の宗派なんですけど、ではもう、すごいと、全員からもうすごいと、あなたはもう、素晴らしいと言われていて、誰も咎める人もいなかった状態だったんですね。だけど、自分は悟ってないと分かっていたから、もうやめると、仏教に。俺本気で悟るためにいるのに、ね、周りのやつはみんな俺のことすごいって言うけど、誰も悟ってるやついないと。もうこんな偽物だと。ね、やめるよと、仏教なんか。って言って、まあ来たわけですよね。そういう状態だったわけです。それで、その時に、その方が答えに窮してしまったんですね。その公案のですね。で、井上議員老師がですね、そうだろうなって言ったらしいんですね。そうだよなって、だから、ちょっとどっちだったかな。そうだよな。そうだろうなって言ったな。そうだろうなって言われたんですね。つまり、まあ、答えられない。まあ、答えられないってことはそういうことだよなっていうことだったんですね。それで、はたとこう訪ねてきた方がですね、あ、わかりまして、あ、すいません。で、3歩下がってですね、こう、ね、こう、多分これだと思いますけど、ちゃんと、三遍、すごい長い、ね、お辞儀をされたということで、弟子入りしたんですけどね、1ヶ月間ですと取りますから、ぜひ、よろしくお願いしますということで、ね、そこからずっと1ヶ月でいられて悟ったようですけどね。で、その方が、コツは何ですかって聞いたんですよね。まあ、聞かれたのかな。で、おしゃべりしたところ、あ、その話されたことはね、老師に教わった通り、すべてやりましたと。いうふうにですね。言っておられたそうなんです。これ、接心の、ね、中でですね、哲元老師がですね、言われてました。そうに言ってました。和尚様に言われた通り、私全部やりましたと。ね。そうに言ってたんですね。なるほどね。そうしたら、悟れましたと。言ったんですよ。で、あの時に、接心の時に、哲元老師が言ったんですよ。だから、私の言った通り、すれば悟れるんだよと。悟れない人なんかいませんよと。言ったんですよ。接心の時も言ってたんです、そうに。へえ、なるほどね、と。
それそこも私ちょっと耳に残りましてね。なるほどね、と。で、こうなんかこういう話があってね、さっき企業研修来た人がですね、で、そこでやっぱり一緒に接心とかしてる人たちがいるんだけど、で、20年とかね、お寺に通い詰めたりとかそういう方もいらっしゃってですね、井上露心。なんでこの方々は20年いらっしゃるのに、ここに書いてあることがわからないんでしょうかっていう話したら、あ、ちょっと待って、とか言って、ちょっとそれはこっちで、もういいから、この人たちはほっといていいからって、そういうことになったらしいんですけど。そことかね、ちょっとね、なんでそうなのかっていうのがね、僕分かっちゃったんですよ。そうだ、多分そうだろうなと。ああ、なるほどね、と思って。ああ、そうか、と思ったら、そこもちょっとポイントだったんですよ。分かったんですよ、そこら辺で。なるほどと。じゃあ、徹底的にやってみるかと。ということでね、ちょっとやらさせていただいたんですね。まあ、ちょっと本当はね、今日、井上老師のメイプルハウス版の2をね、放送する予定だったんですけど、まあ、私の接心のね、ところの、こういう経緯でこうなりましたっていうのになっちゃったんですけどね。本当にもうちょっと申し訳ないなと思いつつですね、でも実は、申し訳ない以上のものが実はこのテレビ映像に入ってるんですけどね。と私は思うんですが、いかがでしょうかね。カナリアさん、今日、曹洞宗のお寺に親友が嫁ぎまして、仏前結婚式に出席させていただきました。仏前結婚式は初めてでしたが、とてもいい結婚式でした。お寺って、葬儀してるだけかと思っていましたが、とてもいい結婚式でした。ということですね。あ、葬儀じゃないや。これ間違えました。ああ、そこで、これ、チョコリンコさんの方ですね。お寺って、葬儀してる方、葬式してるだけかと思っていたけど、辿ってる人っているんですね。ということでね。まあ、そういう感じですね。いやー、もうちょっと経つと、また今日、私、明日ですね、いらっしゃるといいんですけど、行ってですね、ちょっとお話しして、以降またちょっといろいろ出て、話がまた展開する可能性があるんですけど、まあ、ちょっと行ってこようと思います。まあ、イルカちゃんと来るって言ってからね。ね、どうなることやら、イルカちゃん、なんで来んのって ね、そういうことからじゃなくて、イルカちゃん、イルカに来ちゃう。まあ、小田原敦弘、あやこさん来ちゃうらしいんですけどね。どうやって来るのかな、車で来るのかな、葉山から。浜松までね。今日今飛ばしてるかもしれない。今ほら、あっちバーってこっち。まあそういう状態なんですけどね。まあそういう形でですね。そういう状況になってます。だから私がこれからまた明日行くっていう状態ですね。まあでもポイントは言いましたんでね。で、すごく面白かったですよ。すごくね、やっぱり、ああ、こういうことなんだと思って。たいやき先生、面白い展開になってますね。そうなんですよ。じゃ、テレビ面白いでしょ？だって、うちのテレビさ、実地にみんなやってるからね。みんな、なんか、行っちゃうからね、そこちゃんと行って、やっちゃうからね。表面だけなぞるテレビじゃないんだよ、うちってね。いろいろとこう、絡みがありますね。まあ、イルカちゃんと井上老師が話するかどうかってのは、ちょっとこれはまだわからないんですけど、まあ、お会いしたいっていう流れもあると思います。イルカちゃんとかね、そちらの流れがね。そういった流れがありますね。まあ、それで、明日お会いする可能性が高いんですけど、いればですけどね。いるといいなと思って。でも、ノアポなんですよ。T さん、楽しそうですね。だって、いろいろ、だって、分かったとこがあったから、そういうことかと思ってですね、今回やるしかないなと。ちょっとこうやって、礼儀だから、分かったら。だって、師匠が、まあ、悟りの、まあ、公案を毎日出されてるのと同じなんですよ、接心っていうのは。朝から晩まで公案づくみたいな感じです。まあ、口で言う公案もあるし、サムっていう、まあ、結局、公案になってしまってる。お掃除ですよ。お掃除っていうか、落ち葉拾いとかですね。あと、食事をするときがあるんですが、
食事するときもですね、禅はすごいですよ。私初めてお話は聞いていたんですが、一緒に参加させていただいて、粗食こう出てきてですね、で、味噌汁と一つのお椀と、これはおかゆであるときとおか、あの普通のご飯であるときがあって、それにちょっとおかずのお椀があって、その三つのお椀しかないんですよね。で、三つのお椀しかないんで、それを一つ一つこう丁寧に食べていくんですが、たくあん2個、最後にたくあん2個残しとくんですね。たくあん1つ残しとくんですね。2枚あって、2枚を剃ることができるんですよ、たくあんはね。で、たくあん1つは食べていいんだけど、もう1つは最後に、お茶をね、容器に入れてもらうんですよ。で、それを、たくあんできれいに拭いてですね、それをで落として、で、それで最後に、お茶を飲んで、それですぐこう、洗っても、すぐ落ちるような状態、きれい、洗わなくてもいいぐらいに近くですね、きれいにしてですね、こう、食器のとこ返していくんですね。そこがね、本当に初めての経験で、いやー、こんなにこう、すべてのものを丁寧にね、大切にしてる禅の世界ってのはすごいなと、ちょっと思いましたけどね。なかなかこう、やってみるもんですよ。私もいろんなとこ行きますけど、アマゾンのね、奥地も行って、サーマーと1ヶ月行ったこともありますからね。いや、このね、体験もね、本当に人生の中でね、貴重な経験だと思いました。こんなにね、すごい経験、またできたなんてね、僕、感激ですよ。シャーマンもすごいけどね。シャーマンのやつもな、白装束でさ、いや、まずアマゾンの奥地でですよ。白装束の人が50人ぐらい、夜通しこう、踊ってんですよ。ね。すごい、アマゾンのね、神とつながる薬を飲みながら踊ったりとかしてますからね。すごいですよ、もう。そんなとこ行ったことありますけどね。だから、それにも匹敵するまた体験でしたね。それがね、日本にあるなんてね、ちょっと僕は、いやー、これはね、無形文化財みたいなもんでね。明日の朝は賢者テラさんの楽しみにしてます。T さん放送できるんでしょうか？その通りです。すいません。賢者テラさんが放送できるように実は用意してきてあります。で、今日のメイプルハウス版のその井上芳のやつも放送しようと思って、データカードを持ってきたつもりだったんですが置いてきちゃったんですね。申し訳ありませんでした。ノーネームさん。ちなみに関東老師の、動画の放送は行いますか？これちょっと皆さんわからないと思うんで説明いたします。この関東老師というね、方が実は、この井野、今さっき分かりました。井野、えっと、井上義円老師でしょ？井上、鉄元老師でしょ？お子様。で、そのお子様の、鉄舟老師。で、3人の、順番のこの血筋が分かりましたよね。で、この義円老師の、もうまだ、何人かですね、ご兄弟がいらっしゃってるんですよ、義円老師の。つまり、鉄元老師の弟さんに当たる方です。ご何で、ありがとうご丁寧に、ご何人になる方なんですが、その方が、掛川の方ですかね。で、お寺、少林寺というお寺をやっておりまして、で、その方も実はさ、あの、認可をもらわれている方なんですよ。で、その方は、どっちかというと、もちろん、鉄拳老師もいろんなとこ行くんですけど、もっといろんなとこ行ってるっていうか、東京とかね、神戸だとかね、いろんなとこで、どんどんやってるんですよ。その方がいまして、だから、もしかしたら、東京とかですね、大阪、関西方面の方はですね、浜松に来れない場合は、関東老師のね、絵画に出た方が早い可能性があるんですね。実は今日のメイプルハウス版を放送するときに、関東老師の話もその中でちょっと出てくるんですね。で、それで皆さんにもその関東老師のアクセス方法をですね、ちょっとお教えしようと思ってたんですけど、ちょっと、今回できなかったんで、また後日ちゃんとお教えいたしますけど、だから東京の方はそこへ行っていただいても大丈夫です。勉強になります。で、でも本当にね、僕はね、この、元老師、
鉄元老師、鉄舟老師って、こう、三代もね、こう、本当に悟りのやつが続いてるもんなのかなって、すごく、ちょっと疑問に思ってたんですよ。でもね、今もその疑問全然ないんですね。なぜかというと、本当に全員悟ってらっしゃる方だからです。これは僕実、断言できます。いや、これ気が、本当に、これ、でもね、だから、先生にね、やっぱりこう、この先生は悟ってるか悟ってないかとかね、そうやって思ってる時はね、本当にね、打ち込めませんよ。ちゃんとね。で、私、本当にこの二人が悟ってるかって、ちょっと、その精神に入ったんですけど、ちょっと、若干、ほんのちょっとだけ疑問があったんですよ。でもね、最終日の前にね、お話を聞いてたら、この方々は本当に悟ってるよと。で、本気でやろうと思ったんですね。で、あともう一日しかなかったんですね、その時にね。もう一日しかなくて、本気でやってったんですけど、ちょっと間に合わなかったですね、その間ではね。一 日しかないですから。で、まあでも、まあ、それでね、家帰ってきたらですね、あ って分かったんで、ちょっと分かったところがありまして、もしかしてこれかもしれない。と思いましてね。ねえ。まあ、悟りっていうのはね、もう、悟っていうか悟ってまいが、実は皆さんの中にちゃんとありますよっていうお話もしておられましたんでね。そうかとか思ってね。ねえ。じゃあ、ちょっと、私が気づいたところをですね、お話しして、やっぱり、聞いていただかないとまずいなと思いましてですね。明日行く予定ではあるんですけどね。まあ、だから、カンドウロシはですね、また、ちょっと豪快なところがありましてですね、まあいいですよ。カンドウロシもいいですよ。お三人方ね、一人一人ね、全部個性がありましてですね、すごくいいんですね。まあ、例えば井上鉄元老師がね、すごい、やっぱり長い、ね、やられてくんで、長くやられてるか、すごく円熟したですね、ものを持ってらっしゃるところがあって、で、もう、カンドウロシは、まあ、これ録画でも撮ってあるんですけど、メイプルハウス版とかが終わってから放送しようと思ってたんですけど、ね、もうバンバンね、いろんなところの話、いろんな他の、こういうところの、こういうとこがダメなんだとかね、バンバン言っちゃうんですよ。悟ってないお寺の話とか。だからね、P が多いんですよ。とかね、そこあってありまして、それちょっと困ってるところもあるんですけど、でもそれ聞くとね、あ、なるほどってすごくよくわかるやつがあるんですよ。だからね、このね、だから、この 悟りシリーズのね、この、井上、家族って言いますかね、この家系の中のところでダイナミックすぎちゃってね、やっぱり本当に、本当のこと言うとね、すごく、カットしないとまずいところがね、出てきちゃうんですよ。出てきちゃうというか、まあ、でもね、井上老師とかに聞くとね、カットしなくてもいいよって言うんだけどね。でも、まあ、お弟子さんとかが、それは困りますとかって言うんですよ。いや、それちょっと困る場合もあるからっつって、じゃあカットしますかっていう感じでカットしてるんですけど、ね、まあ、そういう感じがありましてですね。いや、すごいです。ダイナミックですよ。だからぜひね、ちょっとこう、ピンときた方、カンドウ老師、今ちょっと、カンドウ老師って今書いてありますけど、これ老師がちょっと違ってるんですが、まあ、師は子供じゃなくて、先生の師の方ですね、老師なんですけど、カンドウ老師で井上カンドウでね、探していただくとですね、出てくると思いますよ。予定も入ってるサイトがありますから、そこで探していただくと、お近くの地域で、来られている場合はですね、お目にかかることができると思います。少なくとも東京と関西ではやってますので、まあ、ちょっと遠い方もいらっしゃるかと思うんですが、ちょっと近づいたと思いますね。ちょっと近づいたと思いますので、皆さんお宅の方にですね、そこで参加していただければと思います。東京だと2カ所ぐらいやってるよね。土日とかで感じでね。だから、そういうこともできるかもしれませんしね。で、私もまた多分、カンドウ老師のね、取材行くと思うんですよ。
そういう予定にしております。ということなんですけどね、お話の内容をね、分かっていただけましたでしょうか。すいませんね、本当は井上浪士のですね、映像を送り出てきたらよかったんですが、私がもう失礼しまして、置いてきてしまいました。申し訳ありません。アモソキングさん、こんばんは。禅に触れてニヤニヤ止まらないっていいさ。いや、ニヤニヤ止まんないですよ。いや、ていうかね、すごいよ、禅。やっぱり。本物ですよ。てか、これね、井上浪士のところだから本物なんですよ。で、本気でやってないもの、普通のお寺さんが。だって、ちゃんと禅堂を作ってあって、そこ行ってね、悟るために、ちゃんと日にちを切ってあって、それをですね、すごい、実はお値段、きっとびっくりするかと思いますよ。1日3000円ですよ、実は。食事もついて、泊まれて3000円なんですよ。それで、やってるんですよ。もう、すごい良心的ですよ。だから、本気で悟ろうとする方にはですね、この井上浪士の、ね、少林寺もそうだし、龍泉寺ですね、龍泉寺さんもですね、門戸を開いてらっしゃるんですよ。で、こんなね、この悟りってものに対してね、やっぱり、すごくこう、力を入れてるところなんてないですよ。もう、ちょっとね、僕、わかんない。スピーチャーティーも一生懸命探して、ここにね、たどり着けさせていただいたんですけどね、本当にいい放送できてるなと思ってます。ね、ありがたいですね。で、やっぱ探さないといけないですね、本当に本物ってものはね。で、やっぱスピーチャーテレビもね、本当に日本の中に、ちょっと外国の方でね、悟ってるような方々をうちは紹介してる時があるわけですけれど、その中で、日本の中でもういるはずだと絶対ね、探してみようということでね、探させていただいてですね、したら出てきましたよね。ね。ピリさん、本物は安いのかな？いや、これ本物は安いかどうかはわかんないです。まあ、それは、でも、この、龍泉寺さんの姿勢として、もう本気でやってる方々には、1日3000円ですよ。ちょっとありえないですよ。無理。だって、布団代だとかね、いろいろ考えてみていただくとわかるけど、3000円じゃ、足んないでしょっていう、ちょっと思っても僕はいるんですよ。ね、まあ、だからちょっとこれね、実は、まあ、5000円ぐらいでですね、有志で5000円ぐらいで、座禅布団を寄付しようって話があって、まあ、それには私は寄付してきたんですけど、ね、やっぱ座禅布団、結構古いのもありましてですね、まあ、ボロボロまでは行ってないんですよ。まあ、丁寧に使うというのは禅のね、神髄なので、まあ、でも色がもう変わってきたりとか、中のね、綿がちょっと弱くなってるかなっていうのも、なきにしもあらずので、まあ、新規に購入しましょうというね、こともやってらっしゃいましたけどね。まあ、そういうことがありまして、ぜひ、ね、座られるときで、寄付の紙をですね、見られた方はですね、まあ、ピンときたら5000円なんですけど、ご協力いただければと思うんですけどね。本当にね、この3名の方々ね、すごいですよ。3名って言っても、まだ2人しかスイッチャーテレビで紹介できないんですいません。でも、感動浪士はね、もう1人、今、僕がちゃんと撮ってありますんで、ローね、それの、P の部分ですね、ちゃんと、編集できたら放送いたしますのでね。っていう感じですよ、もう。でもね、僕思ったんですけどね、まあ、今回、まあ、結構カットしてですね、放送してるんですけど、まあ、僕もね、カットいらないんじゃないかなと思って。本当にだってなぜ僕本当カットしたくない理由っていうのはね、まあ、井上、鉄拳浪士もそうなんですけど、だって、カットするとね、鉄拳浪士は本当カットはいらないよって言ったんだけどね、本当はね。で、私もカットない方がいいなと思ってるのはね、実はね、あれなんですよ。本当にダイナミックに本質的なことを伝えてるので、カットするとちょっとね、ちょっとニュアンスが変わったりするじゃないですか。だからね、非常にね、よろしくないなと思っててですね。だけど、
でもね、安心してください。でも、カットしてあるんだけど、メイプルハウス版1とね、2、今日で放送できなかった2の方ですね。1も、2もですね。この前、先週放送した1もですね。すごくよく綺麗に編集してあるので、ちゃんと話が、ずれないようにしてあります。だから、それは大丈夫です。ね、あ、カンドロー氏の動画がユーストリームありますか？あ、そうですか。それはいいですね。はい。ピリさん、道元禅師の流れの方ですか？そうです。道元禅師の流れのことですね。またね、お経を朝読んだりとかするんですけど、いや、ちょっと僕のね、すっごい感動したのはね、まあ、いろんな般若心経とかもあげるんですけどね、まあ、二つぐらいあって、その道元禅師の言われたことですね、その座禅、っていうか、悟っていくためにどうしたら一番いいのかっていう、そういうお経もあって、それも読んでらっしゃるんですよね。で、あともう一つ、ブッダっていうか、お釈迦様が悟ってから、道元禅師をと、まあ、ダルマ大師とかその間いるんですけど、よくダルマさんっているじゃないですか。赤いダルマの元になった方ですよ。ダルマさんの名前も出てきて、で、こう、道元禅師が出てきてって、こう、歴代のですね、悟った人の順番に全部名前を呼んでいくんですよ。そういうお経があって、それがね、すごく僕好きだよね。大好きなんですよ、それ。で、なぜかじゃなくて、その最後の方ね、だんだん来るじゃないですか。そうするとだんだん日本の人が出てきて、まあ、道元禅師で日本に伝わるじゃないですか。ね、その禅の流れがね。で、あ、でも最初の方は、アナンダ大王将とかね、こう、そこの、ブッダのそばにいる方で、ブッダが悟られた人たちの名前が入ってるんですよ。で、あ、これもいいなと思ってね。で、あと、ブッダの前に実は、ブッダの悟る前に悟ってらっしゃる方の名前も入ってるんですよ。あ、これもいいなと思ってね。これ言っときますけど、悟りっていうのは実は、みんなに起こることなので、別に、ブッダが最初に言ったことではなくて、ブッダの前に悟ってる方も実はいらっしゃったんですよ。5人いたと言って書いてあるんですけどね。仏教のあれにはですね。で、方々の名前を呼んで、その後にブッダの名前が出てくる。で、その後にブッダが悟らせた方、お弟子さんの名前が出てくる。で、そこからどんどんこの年代を応じてこう来て、で、道元禅師が出てくるんですよ。道元禅師が出てくる。で、道元禅師が出てきて、で、そこの、その、そ、曹洞宗の開祖のね、お歴々のまた素晴らしい、方々の名前がいっぱい出てきて、それで、こう、だんだんこう来ると、最後の方にですね、一番最後に、こう、一之江義円老師のお名前が出てくるんですね。で、ちょっと、そのお名前、お話を聞いたらですね、そこら辺ちょっと、ね、まあ、井上哲元老師にお話を聞きましたら、ブッダからね、ここね、何千年ってね、この悟りの啓蔽ってのは耐えたことはないんだよと。ここまでちゃんと順番につながってきて、このとこに来てるんだよと言ってました。だからずっとこのね、悟りのバトンっていうものがね、ブッダの時代からね、この井上老師の皆様のとこまでバトンが来てるんですよ。ね、それをね、私は垣間見ましてですね、これはすごいなと。これも本当に、まあ宗教って言ったら宗教なんですけど、本当に人類のね、無形文化財だなっていう、とも思いました。まあね、思いましたよ。これね、アマゾンで思ったんだけどね、シャーマンと一緒にいてね、これは本当に無形文化財だなって、こんなにすごいもんがあるとは思わなかったってね、ここでもまた太り、ま、思いましたよ。禅でも。禅もやっぱすごいわと。これはすごいことだと。ね、思いまして、感動しつつずっといたんですよね。やっぱ人生っていうのは感動の連続ですから、体験の連続なのでね、ぜひ皆さんもいろんなところ行ってね、いろんな体験をしてもらいたいと思うんですよ。そうするとそこにいろんなこう発見があると思いますんでね、そうやってこう楽しんでいただければと思うんですよね、人生はですね。まあ、ということで、こう、長々と喋ってしまいましたけどね、1時間ぐらいですか。
まあでも、本当に、次、8月1日ですね。竜泉寺さんの方がですね。まあ、感動浪士とかはまた、公演とかございます。そちらは1ヶ月に1遍東京とかやられてるし、他の地域も1ヶ月に1遍ペースぐらいでやられてますし、あと感動浪士はですね、静岡県内のいくつかのお寺を回っておりますので、そこでも毎月ぐらいやってるんですね。そういうのもあります。まあ、もちろん、浜松竜泉寺さんは日曜3000回もございますから、日曜朝6時ですかね。6時とかから参加していただければ、座ることもできて、お話も聞くことができる。そこでは鉄舟老師がですね、ちゃんとお話ししてくれますのでですね、そこでもすごく勉強になりますね。ということで、こう、禅にこういった普通の人をもっても含めてですね、またスピリチュアルの人を含めてですね、こう、門戸を開いてくれてですね、機会を作ってくれております、井上老師、まあ、井上、鉄舟老師、鉄玄老師、また観堂老師にですね、改めてこちらで感謝を、お言葉を述べさせていただきたいと思っております。またぜひですね、話を聞くだけではなくですね、実際に体験するという、ね、スピリチュアルは自分、話を聞くだけではなくてね、体験することが一番大切なことだと、自分がそれをつかまなければ意味がないので、腑に落とすというかね、自分がそれをつかまないと、ダメなので、ぜひつかんでいただきたいなと思いますね。あ、そうですね。はい。で、僕も言われました。小泉さんということで、ね、鉄拳の星からね、いや、ちょっと頭でっかちになってるよと。ね。そうですか。ね。最初ね、僕はね、頭でっかちになってるって言われてね、ちょっとね、カチンとくるところもあるんだけど、いや、違う。この方はね、絶対に悟ってる方だから、それをちゃんと守って、やったら絶対悟るはずだと思ってですね、一心不乱に頑張りました。ということでございます。はい。ということで、はい。ということで、まあ、途中から見た方もいるんですけど、いらっしゃると思って説明しますが、今日映像をですね、私がバッグに入れ忘れて置いてきてしまって、今日放送できていないんですが、まあ、結局、竜泉寺の摂津のですね、体験記になってしまったんですけどね。でもなんか体験記の中にキーワードが入っているのではないかなと思うんですけどね。摂津の模様って結局撮ってないんです。全く。なぜかっていうと、まあ、本気出すというかね、スピーチャーテレビ、皆さんにお伝えするというのが一緒なんですけど、こういうセッションとかで私参加してるところは、カメラ入れちゃうとね、本気で勉強なんないんですよ。だからね、なるべくカメラ回さないんですよ。だってカメラ回してないんです。で、体験だけでお伝えしてます。で、私も逆にカメラマンになって撮っちゃうとですね、カメラアングルはどうかとかね、音はちゃんと入ってるかとかですね、違う雑念の方にどんどん行っちゃうんですね。そうするとね、本来の悟るためにやっているってところから、すごいどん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 こう離れていっちゃうんですよ。だからね、それはまずいということで、こういった本気でやるときはですね、カメラ入れないんです。で、今回もカメラ入れないでですね、やらさせていただきました。そのおかげでですね、また違う角度からお伝えできる形になったと思うんですけどね。はい。ということで、次回の次週にも 持ち越しだと思われます。はい。で、もしね、先に早くできるようであれば、許可が取れておりますので、井上老師とですね、山上輝夫さんと、あと、坪田、明子さんのですね、対談のやつがありますので、それもちょっとなるべく早くお出しします。それは編集終わってます。ね、そちらは先に放送するかもしれませんしね、先に流させていただきたい。もしちょっと間に合えば、山上さん版とかは、まあ、今週末とか空いてれば、まあ、ちょっといる、やるかもしれません、放送ね。そうさせていただきたいなと思ってますけどね。はい。ね。燃えるサンゴさん。
素敵なお経ですね。聞いてみたいです。感動しちゃいそうです。いや、僕ね、それ、ただ、そのずっとね、釈迦からの名前を呼んでるだけなんだけどね。いや、もう本当にね、すごいと思った。うん、本当のこの伝統というものをね、うん、すごくこう、ずっとお持ちになられててね。で、その、摂心っていうその、時間っていうかその内容自体も、本当に洗練されてて、ああ、ちゃんとこうできてるんだと思いましたよ。うん、すごい。この、だからこれはね、なんていう感じでね。まあ日本文化って言っていいのかわかんないんだけど、まあ摂心ってそれは外国になるかちょっとわかんないんですけど、これも本当にすごい文化でね、こういうのが残ってるっていうのはね、ちょっとね、本当に禅のね、世界の凄さですよ。うん、この コンピューターを私たちがスマホでいじってる時代ですよ。僕、スマホが、すごいスーパーコンピューターがもうこのスマホのね、サイズになっちゃってる時代ですよ、今って。こういうね、スマホの中に入っちゃってる時代に、こういうね、悟りっていうものがですね、伝統的にちゃんともう残っててですね、私たちが本当に望めばですね、手に届くところにあるというのがですね、本当にすごいことですね。はい。ということで、私、ね、いろいろ喋っちゃいましたが、なるべく早くまた放送させていただきますので、なぜか浜松にいる TD なんですが、まだ浜松に、また来ちゃった TD なんですけど、私なんですが、また明日井上博士にお会いしてですね、お話してですね、また何か展開していくかもしれませんし、またそれをまたご報告させていただきたいと、思います。はい。ということでね、どうも。ご清聴、お聞きいただきましてありがとうございました。またお会いしましょう。さよなら。井上ロシカ、この昨日さ、小泉君さ、この前のメープルハウス版最初の解説、小泉君が長いよって、もう来ちゃったよ、とかって、あ、すいません、とかって言っちゃいました。ね、確かにね、悟った方の人の話聞きたいですよね。私がちょっと長く話すのはちょっとあれなんですけど、今日もそうなっちゃいました。すいません。はい、さよなら。